はい、ではエンボス編の、基礎3ですね。さらに、いろんなミクスチャーの広げ方ができるように練習していきましょう。はい、もうこの辺までいくと、まあ、いろんなデザインの応用も可能だと思いますので、ぜひ自由に作ってみてください。今回使うのはこちらの、ホワイトマットのカラーパウダーとオレンジマットのカラーパウダーでご紹介していきたいと思います。いかがでしょうか。二色取りからさらに形を変えて発展させていきました。この辺に来るとなかなか難しくなってくると思いますので、たくさん練習して、クリアできるようにしてみてください。